ベトナム人。腹も出るなお前は。ええげせよ。いただきました。はい。準レギュラーになってくれるということで。ちょっとお前やっぱ豚人間こう流しみたいにベトナムの歌ばっかりこうなんで。ほんとお前月1ぐらい生配信で番組しようかお前のチャンネルで考えへんで。はい、新茶カッパーンというのはぺったんくんたい。そして今日はなんと矢野兵道より矢野克也さんがお越しくださいました。ありがとうございました。パイセンやで。ありがとうございます。パイセン、まあ、ベトナム風にパイセンちゃおっていうね、これ言ってます学びましたんで。ノーモノにしてますね。当たり前やがな、そんな。今日お招きありがとうございます。いや、すごい。ちょっとやっぱそわそわしますわ、こんなボス来たら。いや、確かにね、もう2年ぶりぐらいやから。2年ぶりですね。ね、これ見てると多分ベトナム君とパイセン、なんでどういうことになってると思います。ちょっと説明してください。パイセンは皆さん知ってる通り、あの漫才師でございますね。で、漫才と別で劇団もやってはるんです。劇団パンクっちゅう。そうそう、2016年ぐらいからね、ちょっと立ち上げて劇団始めました。それ2年前ほど僕2回ぐらい呼んでいただきまして、出演してもらいましたよね。ありがとうございます。ありがとうございます。でそのね、あの劇団はまあお芝居だけじゃなくてダンスやったりとか、歌もありーの、うん、で僕ちょっと芝居とかちょっとかじってたんで、芝居しながらちょっと命は歌ってくれやみたいな感じでオファーいただいて、そうで出演させてもらって、そこで仲良くならせていただきまして、もうそれ以来命ちゃんがラジオする言ったら神戸の方に自家用車で行って、うん、散々喋って、うん、ギャラもなくでもう単独ライブ、ね、そうですね、僕のワンマンライブ、スペシャルゲストで出て、そのギャラもなく自腹で井上君タオルを買い、バンドメンバーの乗った白地のオレンジの絵描いてある、井上君タオル今でも使ってますからね。今回もまあギャラもなくまあでもいいんですよ、あのこうやってお友達と会えるという仕事よと思ってないから。いや、ほんまありがたいです。これベトナム関係の人、ベトナム人がほとんどですけど、ベトナム好きな日本人もよく見てくれてて。そうですか。パイセンがこのチャンネル出てるってみんなめっちゃ喜んでると思います。ありがとうございます。稽古でもうまたこのパイセンがね、テレビと変わらんくて喋り出したら止まれへん。ちょっとあの漫才中言葉少なめやから、あのちっちストレス溜まってあのオフは喋ってしまうんです。で、そのパイセンの劇団パンクっちゅう、はい、YouTube が最近始まったということで。そうなんですよ。まだね、あの登録者数が本当にね、何20何人なんですよ劇団員ぐらいの人数。劇団パンクのチャンネル、劇団パンクのチャンネルの方で、はい、ベトナムの曲エムガムアをパイセンに歌ってもらってますんで、ぜひ皆さんそっち見てください。初挑戦ですよね。まあ一発撮りというか。そうですよ、ほんまに一発撮りでしたね。やり直しもなしでやりましたけど、まあまあまあね、2人で楽しんでもらえたら、はい、下にリンク貼ってますので、ぜひ見てもらえたらなと思います。出ましたよ。お願いします。パイセンはパイセンのチャンネルはやらないですか。いや、俺はね、やってないのよ。パイセン個人チャンネルやってないの、それは。僕パイセン個人チャンネル絶対いいと思うんですよ。マジで。劇団パンクチャンネルもちろんやっていいと思うんですけど、うん、みんなで作ると。パイセンソロのパイセンチャンネル、それはだってもうみんなやってるしさ。いや、よっぽどのことせんとこれ無理やって。今 YouTube はもう飽和状態、見たらもうレッドオーシャンに飛び込むみたいなもんやけどね、うん、そのレッドオーシャンの中にブルーオーシャンあるんですよ。あるか。まだあるんです。僕この1年で今15万人ぐらい登録増えまして。すごいや。パイセン、パイセンもし個人チャンネル作りましたら僕コンサルしますんで。嬉しいな、おい。20万登録いきます。マジで言ってんの。俺20万に登録なんの。いきます。3ヶ月いきます。3ヶ月で。それもね、毎日パイセンとかだったら毎日終わらないこと考えてますやん。何しかん。だからもうステージ立ったらもうドッカンですやん。僕で言ったらもう毎日もう24時間寝るとき以外 YouTube と考えてるんですよ。どうやったら伸びるかな、何がいいかな、どんな企画やるかな、どんなサムネイル、どんなタイトルいいかなって。僕ね、月間100万再生から300万再生されてるんですよ。すごいや。それでも劇団パンクなんかまだ7回の画像とかあんねん再生劇団の全員が人数にも規定人数にも足してへんような再生回数あんねんお前ら。そうです、僕100万から300万。僕のチャンネル今日本一ベトナム人が見てくれてるチャンネルで。すごいや。じゃあ俺もイノちゃんの手にかかったら俺もベトナム人から顔させるようになるんかな。もちろんなるっす。いや、ていうか俺なんでベトナムで売れなあかんの。俺日本で頑張りたい。これ、あ、日本で行きます。僕ね、パイセンのチャンネル結構ね、プランあるんですよ。あ、そう。ガチっす、ガチっす。1個パイセンにしかできん武器あるんですよ。それなんや。え、ちょっとあの吉本さん、コンサル入るんで、あの月20万円でちょっとやらせてもらっていいですか。また言ってるわ。岡本社長
ちょっと仕事をください。見てへんってよ。お願いします。見てんし、俺も挨拶ぐらいしか仕事もないほら、ちょっと、頼んでいきますか。いいですか、お願いします。じゃあお任せしますね。あ、ほら、ちょっと店長相談しよう。今日店長もめっちゃ喜んでましたから、対戦って。いや、もう会えて嬉しいです。いや、待ってました。 LINE でももう明日っすねって明日敗戦っすねって。ほんまかい。そこまで、そんなありがとうな、ほんまに。久しぶりやし、乾杯しましょう。そうやね、ビア乾杯で、その代わりくっつけずね。今はね、やっぱりそういうことになってるんですよ、この COVID-19 のおかげでね。ツッコまんかい。コロナの本名で言う人おれへんで、なかなかとか言ってくれ。コロナの本名やばいやばい、あの COVID-19 やばい、あかんわ、母がちゃうね。今の COVID-19 いうのは最大のボケや、俺の中では。無理無理無理、おる COVID-19 言うてる人、コロナのことおれへんでしょ久しぶりに聞いたわ。言って、いや、こんな大敗戦にどんなツッコミ、しかもこんな素人が。いやいや、素人なんて無理に決まったらやないかーい。ダメですビール届きました。はい、これベトナムのビールでございます。いいですね。バーバーバーです。ありがとうございます。1、2、3、乾杯って言うんですけど、もっはーい、ば、よーもはいまよもはいばあもはいばね。そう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 、サインやからばなる。もはいばよね。ではいいですか。ではいきます。はい、もはいばよ。うわうまい。フルーティー、甘みがあって、あで後味がグッと苦みもあって、やっぱおビールやから、どう、なんかキリッとした感じのいいビールですね。美味しいですか。ついついこうやってレポートしてしまうのよ。さすがプロちゃん。美味しいしか言うてへんやろ。それ味が伝われへんやん。店長、これほんまに甘みもあって、あの女子でも飲めそうな、カクテルに近い感じのおビールですね。グビグビいけちゃうね。でもちゃんとしとその苦味もあるから、ガツンと最後は来てくれるから、大変美味しくいただきました。これを説明しようと思いますね、これから。お客さん、こんな感じですかって言われて。そうやろ、はい、漫才中ほとんどボイル語使ってんのね。嘘つけ、似てんねんしかないから、あのこういう時つことかんと、ただただ兵道が面白いって英語で聞いて、あーこれおもろいなって思って、納得してると10分過ぎてしまうっていう、そういう仕事なんでね、漫才中は。どの言葉で表現するかっていうのをやっていったら、自分自身脳も勉強になるんですよ。いろんな言葉を繰り出していくうちに、脳が活性化してきて、こう語彙力とかがこうなってくるから。芸人の後輩でいいとすや。偉そう、偉そうよ、偉そう。うちの後輩に言わんでええねん、そんなもん。うちの後輩俺よりできるから、みんなお前そんなもん俺一番考えるの危なくて言うな。みんな元気してるかって、たまに連絡くれ。そうそう、気になる存在やねん、やっぱり。うん、やっぱ可愛いやつというか、こう気さくな感じやし、なんかそのチャラい感じのこうなんかニコニコって、なんかこれがなんか逆にね、可愛いってしゃあないね、これ年下やから。これこれ年上のおっさんやったらとんでもないおっさんですよ、こんなおっさん。キューの9社長って8社のとんでもない口ばっ、これ大した中身もないこんなおっさんですけども、急にめっちゃちんちん言ってるの終わり。ちんちんじゃもう終わり。ちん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 、ありがとうの携帯。いただきまして、もうちょっとずつなんか種類、いろんな味がね、味わえて。ひろちゃん、これどれから食べるべき。店長。すげえ。いいよね。やっぱり生春巻きから。生春巻きね。はい、生春巻きですね。いただきます。いただきます。あのね、このプルンとした皮に対して中のエビのプリプリ感と、この野菜シャリシャリ感、いろんな食感で、すごくなんか口に喜んでますね。最高です。美味しいって言っても言ってへんよ。これで美味しいのが伝わるやん。伝わります。次のさん、では生春巻きをいただきたいと思います。このなんて言うんですか、この生春巻きのこのプルンとした感じで、でこのまたね、きゅうりとしそとパクチーと、これ大根とね、このニンニンをね、シャキシャキくる感じが
この分っていうんですけど、この麺と合わさって、でその締めでこのタレがうまいこと絡み合って、口の中がもうなんか夢の国みたいになってます。いや上出来です、ありがとうございます。どういう素材が使われてるのかも分かりましたし、すごくいいですよ。嬉しい、ずっと足震えてますよ。だからこのパクチーとかこの香草がいいよね。やっぱり日本で味わえないような独特の風味というか、これが病みつきならね、何もでも食べれますのがね。それはまあそれは限度ありますよ、何もでも無理です。何もそんなもん、これやっぱ無理や、そんなもん5、6本やけど表現やから何もでもできるというね。え、かわいらしい子やね、テイさんね。見つけたら言う、一応ね、こういうこと見てながら、クドクド、そういう店のこう臨場感も伝えなあかんやっぱりね。うん、あ、これもっとね、スマホみたいに酸味が強いと思ったら結構甘辛くて、うん、しっかりした味やね。そうですね、これも魚醤ベースのあれ ね、旨味がだからすごいわ。そうそう、ね、それはそうやで、夜じゃ誰と食べるかよ、何食べるかよ。焙煎とこうやってうまいっす。そうだから犬ちゃんと食ったら何食ってもうまいと思う。まあ、悪い気しませんやん。そりゃ限度あるでうまい。そりゃ 何食ってもじゃ、そりゃ極端にまずいもんが、そりゃ何食ってもまずいです。もうええっちゅう。コーンかな、ちょいただきます。マジすんでな、バターやね、はい、まろやかな、柔らかい感じの、はい、どういう味付けですか。これはでもヌクマも入ってますね、魚醤。このやっぱり魚醤があるから、やっぱりこのヌクマもその魚醤はやっぱりこのベトナム料理の要というか、あ、もうこれは一家に一台は絶対あるような。一家に一台、一家に一台は絶対あります。人瓶じゃなくて瓶で機械みたいなだみたいなもんや、そんなの瓶もちびっこからお年寄りも一緒にあるんやね、おやつやね、最高、本物のたこ焼きと一緒やわ。もうこの馴染みのある味というか、うん、これは本当にみんな好きやわ。ちょっと後ろでね、可愛いスタッフさんがニヤニヤにパイセン見てました。嬉しいでしょ、パイセン。あかんねえ、絡んだら。え、日本の方ですか。あ、そうですか。あとでライン交換してもらって、カメラ回ってるというのをいいことに利用してます。なんやねんそれ、最低な人間ねえか。あらこと言うな、お前は全部好きな味、これ嬉しい、めっちゃ嬉しいです、うん、多分だからこのベトナム料理俺に合うんやと思うわ。嬉しい、うん、なんかベトナムにハマる人、ベトナム料理が好きでベトナムにハマる人結構いるんですよ。わかる気するわ。こうでございます。こうですね、ちょっと追い出ししてもらいまして、ちょっとね、喋りすぎてちょっと伸びちゃった。出して吸うちゃったんで、吸うてしまった。私の感じと、oh, no. これ一個一個これ説明しとったらね、これ爆弾あと何種類やんのこれ飯。それからもういいですわ説明。こんなもんこんなもん終わって7時なんだよ、こんなんかけ3品4品でどんだけ出なきゃ、あとどんだけやんねんお前、これやりせよ。カエル行きますか。カエル行こう、まずカエル行こう。カエル行っちゃいます。初カエルで。初カエルやね。ベトナム人はもうめっちゃ食べます、ね、めっちゃ食べますね。僕ら日本人もベトナム行ったらめっちゃ食べます。これちなみにどの部分ですか。足ですね。うわおこれじゃあこの足のこの足のこの桃のここ。そうですよね、ええ足してますね。鍛えとんなこれ。鍛えますうわ、うん。カエルってもっとあの生臭かったりとかね、えぐみとか渋みがあるかなと思ったら、むしろ鳥よりもあっさりしてる。これもえぐいな、ポテンシャル。全員ベトナム人が作ってあるんです。尊敬するわ、ベトナム人。カエル最高やね。うわ、嬉しいですね。これここのおすすめよりカエルいいと思います。これ嬉しい。でもチャーハンなんてもう日本人も食べ慣れたお料理ですから。いやこれびっくりしますよ。チャーハンやんだってこんなん。いやこれがね、見た目も普通のえらい違いなんです。いただきます。あの中華の焼き飯チャーハンのイメージと全
全く一線を隠した。すごくないですか。うわ嬉しい。おいしいです。これは頼むべきやね。これやばいっすよ。よう見たらさ、米もさ、これ長粒米と短粒米とジャポニカ米、2種類とも入ってんの。さすが。だからもちもちとしたところは日本の米やねん。ジャポニカ米で、ちょっとバサッとしてるのが言うたら向こうのタイ米というか長い米。聞こえてるな。さすが。な、すごいっすね。素晴らしい現象。いただきます。あ、まあ。思ってたというのもちょっと甘い。そうですね。そうですね。はい、というわけで別の料理、もういっぱい食べてもらいましたけども。いやいや、もう今日は堪能しましたね。いろちゃんとの時間をまず堪能しました。あ、嬉しい。久しぶりに2年ぶりぐらいに会いまして、はい、そうですね、一緒に一歩歌歌ったりご飯食べたり、こんなねかけがえのない時間ですね。嬉しい。もうこのコロナ禍でみんな心すさんでる中ね、ちょっと僕元気もらいましたよ。本当こうやって離れてほんまバーンと肩叩き合いたいけども、ね、でもなんか十分気持ちはもうグッと密になりましたね。ええ時間でしたね。ほんまにこれこのチャンネル来ていただいてほんまにありがとうございます。準レギュラーになってくれるということで、あーもう呼ばれたら来るかな。やったー、しょうがない、また呼びます。もう分かりました。またパイセン見れますよ皆さん。また来させてもらいますんで見てください。もうベトナムどっぷりハマってもらいますんで、はい、みんなでパイセンベトナムにしましょう、はい、ちょっと今日ベトナムの良さ知りましたから。あー嬉しい。美味しいもん食べましたし、あ嬉しいです、どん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 日本人にも広めていきたいと思っております。そうですね。というわけで今日は、はい、宿パイセンに来てもらいました。どうもどうも、伊藤です。ありがとうございました。パイセンやで。バイバイ。あ、パイセンちゃお、パイセンちゃお。すげえ。あ、そうや。やった。いただきました。はい。箸使ってくださいとか言おうとして持ってきたやつ。あ、パイセン箸あります。はい、どうぞ箸。ありがとう。これでな。箸、箸、箸。いただきます。お前の心臓の音いただいてどうなんすかね。絶対滑りない。やらない。これでこう混ぜたらようかき混ざってうまい。これがまた。マジで。うまいな。卵やったらうまくメレンゲになるからもうやがましわやがましわ